妖子ありけり。その狐、九つの子あり。その子、一度ふらば、山崩れ、津波立ち。これに講じて人ども、忍びの輩を集めけり。わずか一人が忍びの者、生死をかけこれを封印せしめるが、その者、死にけり。その忍びの者、名を四代目火影と申す。しかし、お前もついに下人か。ようやく大活躍する時が来たってばよ。始まりの忍法帳、ドタバタ忍者、渦巻ナルト登場。はあ、早くいろんな任務をやりてえな。あのな、大変なのはこれからなんだぞ。任務では失敗は許されない。重い責任がつきまとうんだ。お前は昔から危なっかしいやつだからな。俺は心配で。イルカ先生。うん？俺ってば、もう木の葉の忍びなんだぜ。いつまでもイルカ先生に心配されてるわけにはいかねえんだ。こっからは、火影への道を全力で突き進むだけだってばよ。その前に腹ごしらえしとかないとね。頑張れよ、ナルト。
な、相手してやる。この僕は甘くはないぞ。戦闘開始。これは。Come on!
そこだ。そろそろ蹴りをつけるか。今の俺に近づくどうなるかわからない。戦闘開始。
これでどうだ。刻んであげる。条件失敗。戦闘開始。これで
でどうだ。いけるぜ。開始。ってばすげえぜ。任務成功。